鶴巻真希のわかりみサイエンス。一般化線形モデル、何でも正規分布には無理があるその1。今回はポアソン回帰を用いた一般化線形モデル GLM の紹介です。一般化線形モデル GLM Generalized Linear Model は統計モデリングの枠組みの一つで、正規分布を拡張した二項分布、ポアソン分布、ガンマ分布、逆正規分布などの指数分布型属 Exponential Family に非正規分布を多用させ、非線形の現象を線形モデルの場合と同じように扱えるようにした解析手法です。このグラフの丸い点のようなデータ点のペア XI、YI が与えられた場合、とにかく散布図に直線を引けばよいという考え方で直線回帰を行ってしまうことが多いのではないかしら。その理由として、大抵のものの確率分布は正規分布するんだと主張することが多くあるからなのではという人もいます。何でもかんでも正規分布に従うのだということには無理があります。線形回帰分析などでは残差が正規分布に従うと仮定していますが、観測値の残差が常に正規分布に従うという保証はありません。今回は直線回帰とポアソン回帰を比較した例で、一般化線形モデルの概要を解説します。本日のコンテンツです。1、直線回帰を用いた GLM。 2、ポアソン回帰を用いた GLM。 3、プログラムの実行です。 1、直線回帰を用いた GLM です。直線回帰は GLM の一つです。グラフの黒い点で示したデータ点 XI、YI が与えられたとき、このグラフは直線回帰を用いた場合の GLM の一例を示したものです。そこで使われている統計モデルの特徴を以下のように列挙しました。観測値のペア X1、X2、XN と Y1、Y2、YN があり、 X を説明変数、Y を目的変数とします。Y は平均値 μI で、標準偏差シグマの正規分布に従うと仮定します。あるデータ点 I での Y の平均値は μI イコール β1 たす β2 かける XI になります。そして点 I の各々の Y のデータは等しい標準偏差の正規分布に従っているとします。ここで目的変数 Y は0個、1個、2個、点々と数えることができるカウントデータです。グラフの破線は X と共に変化する平均値、グレー色で示している部分は X が 0.5、1.1、1.7 の時の Y の正規分布に従う確率分布です。破線で示した直線回帰による Y の平均値の予測を見ると、以下のような問題点を指摘することができます。正規分布は連続型確率密度関数であったはずでは？カウントデータであるにもかかわらず、平均値の予測がマイナスになることがあるのは、どのような理由から生じるのか？グラフをよく見ると、ばらつきは一定ではないように見えるのに、すべてのデータ点の標準偏差を一定と仮定しているのはなぜでしょうか？このグラフのデータの確率分布を表現する場合は、直線回帰モデルで当てはめることは適切とは言えませんね。2、ポアソン回帰を用いた GLM です。このグラフのデータは、先ほどと同じものを用います。この式は、各々のデータ点 I における目的変数が YI である確率 P はポアソン分布に従うと仮定したものです。
YI は観測した回数で皮膚の整数です。また、ラムダ I はデータ点 I ごとに異なるポアソン分布の平均及び分散です。これらのデータ点 I ごとに異なる平均ラムダ I を説明変数 XI の関数として定義します。データ点 I の平均ラムダ I はこのような式で表されるとします。この式においてパラメーターベータ1を Y 接点ベータ2を傾きと言います。式は次のように変形できます。この式の右辺を線形予測子と言います。この式はログラムダ i イコール線形予測子のように説明変数の線形結合を表現するものとなっています。このようにラムダ i の関数イコール線形予測子となっている場合、線形予測子と目的変数の間で適切な関係を定義する左辺の関数のことをリンク関数と言います。ここでは左辺の関数として対数関数が指定されているので対数リンク関数と言います。ポアソン回帰をする場合、大抵はこの対数リンク関数を用います。このグラフで示すように、先ほどのデータをポアソン分布を用いた GLM で説明してみると、直線回帰で説明したものに比較して、より妥当なものであることがわかります。なぜなら、先ほどの問題に対して、ここで示したようにうまく解決できているように見えるからです。ポアソン分布を用いているので、カントデータに対応しています。対数リンク関数を使っているので平均値は常に皮膚です。Y のばらつきは平均値とともに増大しています。3、プログラムの実行です。線形回帰とポアソン回帰を用いた GLM の比較を R のプログラムを作って可視化してみました。それでは、プログラムを5つのステップに分けて、簡単に解説しますね。1、データ生成と散布図の作成。30個の等間隔なデータを生成し、変数 X に格納します。関数 M を使用して、X に基づいてポアソン分布に従う乱数 Y を生成します。2、グラフィック設定。生成したデータを散布図としてプロットし、真の関数 M of X の曲線を追加します。グラフのサイズや色、Y 軸の範囲などのグラフィック設定を行います。3、データプロット用関数の定義と実行。データのプロットを行うための関数を定義します。この関数では、マージンや軸の設定、曲線の描画などを行います。データ点を追加するための関数を定義します。データのプロットの準備をし、データ点を追加します。4、線形回帰モデルの適用と結果の可視化。データのプロットの準備をします。LM 関数を使用して線形回帰モデルを適用し、予測値と正規分布の曲線を描画します。回帰直線を追加し、データ点をプロットします。5、ポアソン回帰モデルの構築と可視化、データのプロットの準備をします。GLM 関数を使用して一般化線形モデル、ポアソン回帰モデルを構築します。ポアソン回帰モデルに基づいて、ポアソン分布を描画し、予測値に基づいてポアソン回帰モデルの曲線を描画します。データ点、回帰直線、ポアソン回帰モデルの曲線を含む最終的なグラフを表示します。このプログラムの目的は、ポアソン分布に従うデータを生成し、線形回帰モデルとポアソン回帰モデルを適用することで、データの特性を可視化することです。それぞれのモデルの結果をグラフに表示することで、GLM で当てはめたデータの傾向や予測値の信頼性を評価することができます。
一般化線形モデル GLM での回帰分析は R の GLM 関数を用いると簡単にできます。試してみてね。このシリーズではいろいろな GLM の事例を紹介していこうと思います。鶴巻真希のわかりみサイエンス、何でも正規分布には無理がある。次回は一般化線形モデルその2、ガンマ分布を用いた GLM です。引き続き、ご視聴、お願いします。わかりみサイエンス、チャンネル登録お願いします。また、お会いしましょう。